四国カルストのドライブの後は、キャンプ場で昼ご飯を作ります。ゆっくりしていってね。キャンプ場使用料金を払い、タープテントを張りました。早速昼ご飯を作っていきましょう。今回は、アストロプロダクツ製品、焚き火台を使用、サイズもちょうど良いです。ご飯を最初に炊いていきましょう。
カレーを作っていきます。今回は、レトルトカレーにトッピング、最初にカレーを温めていきます。
ご飯は、良い感じで出来上がったので蒸らします。カレーはもう少し。
次は、トッピングの具材。しめじと豚肉を炒めていきましょう。焼肉のタレ、醤油ベースを少し追加し味付け。焦げ付き防止のため左右を少し追加。
出来上がったのでカレーにトッピング。サラダも準備します。ここまでのご視聴ありがとうございます。高評価、チャンネル登録、よろしくお願いします。